今日はね、煙がね、家の方に向いてるから、風がまだまだ閉める、必ず閉めて。
入った？ここにあるよ。じゃあ、これスリッパ履いて。びっくりしたからね。もうこれで終わりにする。火が3本ぐらいしかない。パパのじゃがいもは？じゃがいもの中に入ってる。早い。お前見たくね、見てないし。見てほら、あそこ。パパ今木どけるから。見てほら、あそこに見てここにあるよ。ほらこれ見える？ここに丸いの見える？見えない。じゃあほらこっちから見てみる。ほらここに丸いの見えるでしょ？ここに丸いの。なんかここに丸いの見える？見える。すごい。じゃあ座って待って。パパのところに来た。まあ、すごい。パパ、この黄色いの何？これ軍手。手袋か。うわ、びっくりした。パンパン。なんかびっくりした。あ、何か色が出てきた。何色？全部の色。赤、青？赤と青の色？赤と青？ないよだすけ赤青。これ破したのはイサくんだよ。あの木やらないの？あの木。なんで？どれ？あの木。あの木はやらない。もうこれだけはしない。早い。イサくんね、遊んでん。イサくん見てないと。これまだ時間かかる。
なんかもこもこもこ。あ、こうやってやるからついたよ。ママ、パパ火に当たった？うん。どこに？ティッシュ持ってきて。僕パパ鼻水出てやったからティッシュ持ってきて。ちゃんとドアも閉めてよ。はい。パパ持ってきたよ。うん。ブヘ。はい、どうも。ブヘブヘ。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 はい、どうぞ。うん、はい、どうも。よいしょ。もう壊れてるよ。何？パパ、これイサくんだね、ビリビリってやったんだ。見ちゃった？うん。テープで貼る？いいよ、いいよ、そのまま。よいしょ、よいしょ。パパできた。うん。ほら。あれ、できてない。あとパパ、煙見てくるから、ちょっとここに座って待ってて。うん。どこだ、アイドル棒。パパ、まだ。ちょっと待って。はーい。パパ、まだ。来た。パパ、もう。手伝って。火がつけなくなっちゃった。これでやってた。うわ、びっくりした。よいしょ。あ、煙どんどん出た。あっちで行っちゃった。え、わか
てるけど。今どうするのか。お、何？パチパチ落としたね。これやるとパチパチ音がいるよ。やらなくていいよ。何この色だ。青、赤、緑、茶色、ピンクだ。何？紫。オレンジ色と青しか見えないでしょ。オレンジ色と赤。オレンジ色と赤。オレンジ色と赤。紫出た。シャクは航空探偵です。以上なし。シャクは航空探偵。なんていうのこれ。これはあります。大丈夫？大丈夫。いやね、どんどん燃えてくるよ。びっくりした。びっくりした。どうなっパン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 これのパンって書いて。よいしょ。パパパンできたパン。パパパンできたよ。パパいったらパパ食べて。これパンだよ。何？あっち。パパ大きくなれ。パパ大きくなれ。あれ？パパのお目目火に当たってる。ああ、パパ目悪い。じゃがいものやられるよ。センテヒーロー、センテヒーロー、センテヒーロー、センテヒーロー。
こに置きます。パパダメなんだこちびっこ切る。あ、ちびっこ切折れたの。切るの違うで。パパこれあげる。大丈夫だ。これなくても大丈夫。Happy birthday to you. Happy birthday. パパおめでとう。これあげるよ。はい、どうぞ。パパ、これで置いといて。ちょっと置いて。Happy これでいい birthday. よ。切っといて。これで明るいでしょ。見えない。明るくない。だってイサくん天気がいいなと思ってた。パンできた。はいパパパン。これパンだっけ。じゃがいもさん負けるな、じゃがいもさん。頑張れ、じゃがいもさん。じゃがいもこいちょうだい。じゃがいもちょうだい。じゃがいもこいだ。じゃがいもちょうだいやけん。じゃがいちょうだいやけるな。じゃけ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 のじゃけ2つね入れていいよ。2つひさくん食べるんだ。パパ頑張れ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 パパ、長い部屋にどんどん出てきます。うわ、パパもロケット発射。1、2、3、4、1、2、3、4、5、7、8、9、8、9、0。ロケット発射。バキー。どうした？パパ拾って。パパ頑張れ。パパ髪。もう一回ティッシュ持ってきてよ。花火が出たんだから。もうしょうがないな。もう本当に落ちちゃう。ママ。
おお、じゃあここに置いとくよ。これ映ってる。パパパ。どうなってんだい？で、今度パパ、あれ、YouTube で自分の見てら。うん。アップしたらね、みんな見ないで、自分だけこう、そうそう、公開しない。ママ見えた。入っちゃったから。近くの動かさないでこれ。ひざくん危ない。ハッチーズ。ひざくんハッチーズこっちだよ。あ、パパの車燃えてるか、これから見て、これから見てよ。これパパに燃えてるでしょ。見えてる。じゃあひざくん前立てて。うん。前立てて。それで入るよ。ひざくんこっち、こっち。はい、もうちょっと前。もうちょっと前来て。こうくんの目見てみたい。みんなハンドルかけるよ。そう。皆さんごきげんよう。チャンネルだけ見てね。はい。チャンネル登録してね。はい、今、焚き火パパとやってるんだよ。これは内田のパパだよ。はい。顔見えないな。やお。えい。やお。はい、オッケー。チャンネル消して。 41分だ。はい、終わった。ママ見せて。見えないよ、ひざくん。ママここにいるから見えないんだよ。うん、はい、いいよ。見えた？見えた。見えた？うん、赤いの見える。うん、いいよ。赤い。いや、火のついたかもう終わったんだよ。お、もう終わったんだよ。ら。火がなく、もう燃えるものがなくなっちゃった。うん。あ、でももうちょっと見えるね。あ、パパ。ベテランだね。もうベテランだね。ベタラン？パパ焚き火のベテラン。あ、後でじゃがいも食べてみようか。お腹いっぱいだけど。エイサくんもじゃがいも食べたい。焼きじゃが美味しそじゃあね、ハンブーコでする？う。いいよ。じゃがいもね、2つにする、2つ。もう燃えるものがなくなっ4個は？ね、4個じゃがいも切ってね、食べる？いいよ。よいしょ。は？じゃあね、カメラでね、写真撮るとこあ、ろ。今度このカメラの使い方教えてよ。この前失敗したよ。これべちょべちょ。た。ないで。なんで？それとブレてるから。せーの、チーズ、カチャ、チーズ、カチャ、チーズ、カチャ、チーズ、こっちこっち。カチャ。ひざくんこっちにやったらね入るんだよ。ひざくんの姿。ママ入った。ママ嫌だよ。なんで？ママはひざくんの取ってあげるから。かかっちゃった。わー、おみが落ちる。はい。お尻ピーン。あ、見えた。ひざくんのお尻。あら、燃えちゃうよ。ひざくんのお尻。パパ、ひざ。見せて。お尻。あ、パパ見えた。うん。忍者シル。ほい。気をつけてよ。忍者シボ。ねん。ベトベトしてるよ。うん、口ペトペトしてる。今日はね、あんまり燃えるのにね、さっきはご飯も入ってたけど、うんこんな小さい火だから。うん。でもね、さっき駐車場の方まで行ったら、うん。この庭全体はもう煙。そうだよで。もあとはね、全部バレちゃったから。こう。だから、日の下には大丈夫だけど、あっちは道路だし、うん絶対いないし、こっちはうちだから多分大丈夫かな。ペット屋さんのワンちゃん
火を一生やってます。危ない、ひさくん。ちょっと待って、ちょっと待って。ワンちゃん怒ってる。何？うん、オッケー。はい、終わり。はい、中に入ろう。見た。いや、なんか見たくなっちゃった。